かつてこのような歌を聴いたことがあります夜空の星は時折黄金となり地に落ちる星からの金を求めるのなら危険と未知の旅に一人で出るのよ12歳の時に漁師の海のエーテルアンカーに入って以降デュランダル様の中には世界の泡の力が秘められていますまさにあの旅でデュランダル様は友人達と絆を結び星から降る金を手に入れたのです 星の怒りを形いせよ通常攻撃では格闘技とダブルランスで敵を攻撃し物理と炎ダメージを与えると同時に5撃目に敵に燃焼効果を付与します敵が燃焼状態ならばより多くの炎ダメージを与えることができます EP が十分に溜まった時必殺技ボタンを押し声炎剣と声炎の矛を交互に発動することで敵に高い炎ダメージを与え 星エネルギーを回復します星エネルギーが満タンの時に攻撃ボタンを長押しすることでデュランダル様は体内の星の力を解放し正解形態に入りますこの間は戦力が大幅にアップし短時間で大量の EP を回復します正解形態中は必殺技声炎剣と声炎の矛もさらにパワーアップし輝く星の光のごとく敵により高い炎ダメージを与えますそれと同時に装甲の基礎性能も永久に強化されます 強化後、通常攻撃はより高いダメージを与えることができ移動時は高速移動する規制状態に入りますこの一撃は星を貫通しますジェランダル様は双翼を天の弓に矛を矢に変え星をも貫通する一撃を敵に放ちます正解形態で3回連続必殺技を使用すると超必殺技成功を貫通する矢が発動し前方の敵に 高い炎ダメージを与え、発動後に正解形態を解除します。EP が十分ある場合、超必殺技は EP をさらに消費する代わりに、ダメージを限界まで上昇させます。戦闘の序盤では、必殺技を使用するのに必要な EP を貯めることに専念してください。星エネルギーが満タンになり、正解形態に入った後、必殺技を3回使用し、成功を貫通する矢を発動することで、敵は星をも燃え尽くす矢に粉砕されます。 黄金の鎧がいくら強くても、それはデュランダル様の強さの秘訣ではありません。デュランダル様の強さの秘訣は、友人たちとの絆、そして、戦士としての覚悟なのです。これからもこの星の力が、デュランダル様を導いてくれますように。いつかこの星の輝きは、夜空を照らすことでしょう。